今日は私の誕生日です。うるさい。今日さ、何やるかさ、私が知らなくて、でまだ聞いてないんだけど、ね、予想をねちょっと立ててて、なんか荷物をね用意した時に動きやすい格好持ってきてって、楽なやつって言ったかって言ったから、私の中ではあ、なんかトランポランド かなんかそういうアスレチックの施設っていう予想だったんだけど、今もうホテルに行って、で2時にチェックインするでしょ。さっきでも甘いのこれから食べるよって言ったんだよね。動きやすい格好で、あ、めっちゃいっぱい食べれるようにゴム製のやつできてってこと。バンそんなケチじゃない。へぇー、はい、だって、本当に本当に最初くらい、暇だからね。何これ、デイクラブラウンジ。チェックインあ、チェックインですか、失礼しました、はい、どうぞ。わー、高いところ。え、明るいの見える。どこに。あっち。どっち。これが限界。あ、あれか。あれあれ、うん。わー、すごい。屋根広いんだよね。うん。結構いっぱいね。え、すごい。ではご機嫌ありがとうございます。はい、何こんなにさ、ディップなチェックイン初めてなんだけど。え、長谷川純の何長谷川純、見て見て、長谷川純見つけちゃった。長谷川純からのバン、で、かわいい、美味しそう。でっかいやつじゃないんだ、なんか今流行ってる。トゥンカロン。トゥンカロンだっけ。逆に。嬉しい。おしゃれ。お、こんにちは。美味しそう。何ですか。ここでまず過ごして、戻って、部屋戻って、また部屋行って、またここか、またここ行って、でまた戻って、またここ行く。イエーイ。知らなかったんだけどさ、ここの今ラウンジにいるんだけど、この階に泊まってる人しか入る。23と24だったっけ。23と24のフロアに泊まってる人しか来れないんだって。今まだホテルのお部屋には行ってないんだけど、ここでゆっくりしてから楽しみ。はーい、では今から夜のラウンジに行きたいと思います、ね、カクテルタイムか。カクテルタイム多分どっちかな。9ぐらいまでやっとビールが飲めますね。ね、やっとビール。はーい、じゃあ行こう。楽そう。フレアになってるの。いい感じ。足長く見えそう。ああ。ヒールだから。なかなか進まねえな。バン。終わらせられた。はい。一軒にはセルフサービスとなっております。はい。それこれやっぱ簡単にと受けたまります。はい。はい。はい。いいねー。具沢山ピーリングオーロラソース。あ、貝じゃないけど。アボカドディップ。いいの。ね。じゃじゃーん。いい感じ。じゃーん。
味しいよね。アボカドめっちゃ美味しい。うまい。ね、美味しいよね。なんかアボカドだけじゃなくない？他の、うん、ちょっとガーリック系の味がする気がする。ね、超美味しい。うまいんだこれ。絶対に飲まないで。